今支笏湖に向かってます。今日は8月9日、時間は2時10分。8月16日から道東ツーリングに行くんだけど、全然支笏湖行ってないので、今日急遽、いつも急遽なんだけど、一泊で焚き火しに行くのと、3メーターの自撮り棒で水の中へ突っ込んでやって、下からカヌーを見上げる感じの画像が撮れればいい、なんかちょっと変わったムービーが撮れるんじゃないかなと。だから2つ、焚き火と3メーター自撮りの下から仰角で水中からカヌーを見上げる感じで撮ってみようかと。それが目的です。いつもの支笏湖への道、しけってんだよね。今日夜雨の予報だからね。結構道路工事やってるね。恵庭岳が見えてきました。もうすぐポロピナイ到着。展望台の急カーブを越えて、丸熊温泉との交差点、これから左に回ります。そしたらポロピナイです。ポロピナイ到着。こっからビュッフェまで30分以上かかるからね。波は大したないけど、さざ波が立ってるね。湖畔の道路です。釣り船がいる。支笏湖温泉街を抜けて、ショートカット。
ドライビングしながらドライブ用のいい位置で止められるのってなかなかないね。風はないようです。モラップ到着。ここは通過します。今富士岳の登山口を通過中なので、この右側にきっと米軍のキャンプ場跡地があるんだよね。位置的にはそうね。キャンピングカーが前を走ってます。きっとビフへ行くんだよね。ナンバーがよく見えない。下の方が影になってるから、どっから来たのかな。車の中で寝るか、タープの下でビビーで寝るか、思案中。トンネル通過中。ここも工事やってるわ。支笏湖沿線ずいぶん工事やってたね。岐阜へ到着です。あら、岐阜へに行かないんだ、キャンピングカー。相変わらずうっそうと茂ってるね。気温は22度だわ。岐阜江川到着。水きれいだな、意外と。雨降ったから汚れてるかなと思ったけど、豊平川だけかあんな汚れてたの。結構混んでそうだね。到着。結構いいところが空いてました。下はどうなのかな。雨降り。恵庭岳がちょこっと頭を出してます。富士岳と樽前山。流されてる感じする。雨予報なので一旦帰ります。
ビール2本目突入。焚き火は絶好調。